いつもご視聴いただきありがとうございます。今日はパレスホテル東京ラウンジバープリベをご紹介いたします。ちなみに、9月のエントランスはこんな感じで白いお花が飾られていました。それでね、この前、ラウンジバープリベのサラダランチをご紹介したんですが、今日のプランはめっちゃやばい。今日のプランはですね、なんと6時間カフェフリーのプランでございます。いや、ホテルで普通ドリンク頼んだら1杯、1200円から1500円くらいするので、それが6時間カフェフリーってめっちゃやばくないですか？いや、もう絶対行くでしょそれって思って、速攻予約いたしました。だって6時間カフェフリーでいくらだと思います？なんと6時間カフェフリーで3000円なコースがありました。すごくないですか？でプラス、それが16種類だったかなのカフェフリーなんですけども、全部の30種類以上カフェフリーにすると5000円っていうコースがあって、しかもそれにスライダーバーガーの軽食がつくプラン、6時間飲み放題とスライダーバーガーで5000円っていうね、めっちゃ破格のプランを発見いたしまして、速攻予約をしました。今日はそちらのプランをご紹介したいと思います。まずお飲み物ですが、こちらのメニューから飲み放題になってます。まず紅茶メニューになってまして、ブリッシュブレックファースト、ダージリン、サマーゴールド、アールグレイ、アイリッシュモルト、クイーンオブチェリー、モルゲンタウなどなど、そしてルイボスティーがまたね種類が多くて、ルイボス、グリーンルイボス、キャラメルルイボス、グリーンルイボス、ストロベリークリームなど、ルイボスティーだけでもすごい種類があります。次がハーブティーになってまして、ピーチ、グレープフルーツ、ローズヒップ、ジンジャーやルイボスティーとのブレンドハーブティー、ミント、モミールなど、たくさんの種類の、ハーブティーが用意されてます。それからアイスティー、ロイヤルミルクティー、オーガニックの、ピーチ、ストックスティーなどがあります。それからコーヒーも、あと日本茶もご用意があります。そう、それで6時間のプランで長居ができて、絶対充電足りなくなると思って、充電が取れる席をお願いしたら、こちらのソファー席となりました。まずは1杯目アイスカフェラテ、ちなみにすぐ飲んじゃって、2杯目もアイスカフェラテとなっております。そして間もなくこちらスライダーバーガーが、登場いたしました。横にサラダと、こちらのじゃがいも、ポテト、そしてハンバーガーが3つついてます。小ぶりなハンバーガーになってますが、チーズとトマトとアボカド、それからエビとホタテで、こちらがスタンダードな感じのハンバーグのハンバーガーとなってます。なんかちっちゃくて見た目も可愛いです。というわけでこちらいただきたいと思います。サラダは前回のサラダランチのサラダと同じベースな感じで、フレンチっぽいドレッシングにレタスやグリーンレタスなど何種類かのお野菜が入ってました。このプレート全体でね、すごく彩りが綺麗なので食欲がそそられます。そしてお飲み物3杯目、アイスカモミルティーをお願いしました。フルーティーですごいこうスーッと体に溶け込んでくるような感じでした。でこちらのポテトがね、また美味しい。断面こんな感じになってまして、切り目が入ってて、なんだろう、ちょっとこうマヨネーズではないけどマヨネーズベースっぽいソースが入ってて、あとベーコンとチーズとネギと入ってる感じになってます。とりあえずね、このソースが美味しい。そしてこうじゃがいももすごい甘みがあってホクホクしてるので、これだけですごいねおかずになる感じでした。そしてこちら、スタンダードなハンバーガーで、照り焼きソースのハンバーガーになってます。中のハンバーグはちょっとゴロンと厚みがある感じのハンバーグで食べ応えがありました。そしてお次がエビとホタテの、ミニバーガーになってるんですけども、このソースがね、なんかパプリカ、ズッキーニ、オニオンなどを細かく刻んだものに、ちょっと甘めなカレーソースになってまして、この3つの中では私はねこれが一番お気に入りでした。そして最後が、モッツァレラとアボカドと、フルーツトマトの
バーガーになってますが、このモッツァレラがねこう前面に来るかと思いきや、なんとフルーツトマトのこうフレッシュさがねブワーってくる感じのハンバーガーになってました。お飲み物4杯目ジンジャーピーチティーになりますが、こちらはねそんなに主張してこないほんのり香る程度の優しいピーチティーになってます。そしてお飲み物5杯目イングリッシュブレックファースト、香りがすごくいい、そしてなんかね紳士的な感じな味がしました。そしてこちら何やら準備されています。ということは6杯目アイスカフェラテのおかわりになります。もうこんなにラテを飲めてめっちゃ幸せ。そして来ました、あれさっきスライダーバーガー食べたのにって感じですが、お弁当を追加注文いたしました。プリベのお弁当でソーソーっていう3段のお弁当があるんですけれども、それとあと牛ミスジジュっていうまた3段のお弁当があって、で新しくソソ極みっていう4段のお弁当が登場いたしました。それでいやせっかくなら極みを食べたいなと思いつつ、でも牛ミスジジュも美味しいんだよなって迷った結果、まあ、いつものことなんですけど迷ったら両方ということで、ソソ極みにオプションでっていうかあるのかわかんないけど、牛ミスジジュのご飯のミスジの部分だけを追加してもらいまして、こちらの5段の特別弁当を作っていただきました。多分ねここで5段弁当食べる人他にいないと思うんですけども、見てこれこんな感じでめっちゃ豪華、やばい、もう何個おかず入ってんだろうっていうめっちゃ豪華な5段弁当になっております。ソソ極みプラス牛ミスジになっております。こちらのね4つがソソの極みになります。まずこちらですけれども、イカの首藤和え、それから白菜そば舞浸しでいいのかな、あと自家製のつるれ石味噌、ひじくのごまクリームがけとなってます。そしてお隣に行きまして、メダイの西京漬け、松坂牛みすじくず打ち焼き、アユの一夜干し、妻高純鶏焼き、あとべったらやししとうになってます。そしてこちら菊菜と意外菊のひたしホタテ貝焼き地も、だし巻き卵、八幡巻き、エビかすみ揚げ、里芋からすみ、手まり湯葉となってます。お隣がちらし寿司で、サーモンとタイがお魚乗ってます。そしてこちらが、牛ミスジ重となっております。もうこのお肉の量やばい。こちらに、お吸い物がついてまして、すまし仕立て、菊かつみで、それから松茸と柚子が入っております。もう開けた瞬間ねめっちゃ柚子の香りがすごいいい香りでした。もはや先ほどのスライダーバーガーがだいぶ過去のことになっておりますが、こんな5段の弁当が用意されてます。次がグリーンルイボスティーになります。こちらはグリーンってつくだけあって、本当ね緑茶みたいな風味のルイボスティーになってまして、すごく飲みやすかったです。こちらはフィールリラックス、オレンジが香るルイボスベースのハーブティーになってます。オレンジかわかんないけど、なんかルイボス感は少し弱めの、なんかこうもっと軽やかな飲みやすい感じの癖がないアイスティーになってました。そしておかずいきまして、白菜そば舞でいいのかな、そば舞浸しになってます。ほんと優しくてこうまろやかな感じの美味しい出汁につけた白菜になってます。ここにこのそば舞が入ってるので、もうちょっとこうべちょっとしてるのかと思ったら、食感がしっかり残った感じでアクセントになってました。そしてお次がイカ首藤和えになります。ね、内臓苦手っていうのは忘れたとか思って、でも出てきたら食べますが、思ったほど主張感がなかったので、私でも食べられました。そしてこちら自家製つるれ石味噌、これねめっちゃやばい、美味しかった。なんかねばあちゃんが作る味噌って感じですね。ほかほかご飯に乗せたらご飯3杯ぐらいいけそうな、でスイーツ&デリで売ってたら絶対買っていきたい感じのお味噌でした。そしてこちらがいちじくごまクリームがけになっております。これ今説明読んで思ったんですけど、これがいちじくなのかな、なんか私ナスだと思って食べてたんですけど、そしてこのごまクリームソースがねめっちゃクリーミー、ごまの味はしっかりするんですけど、まろやかでクリーミーなので、すごい全体としては優しい感じに仕上がってました。美味しかったです。次、だし巻き卵になります。こちらはなんかこう甘い系でもしょっぱい系でもなく、本当にだし感のがメインのだし巻き卵になってました。
そして冷めないうちに牛みすじ重に行きたいと思います。こちらのタレをかけていただきます。本当にね、あの所狭しと牛が乗っていて、もうやばい、この油感めっちゃツヤツヤしております。もうこれね、何回も食べてるんですけど、本当にあのお肉が柔らかくて、まずは舞茸からいただきたいと思います。あのすごい食感が楽しめる焼き加減に、このね甘辛いタレがねめっちゃ合ってます。そしてこのねししとうとかおなすとかかぼちゃとかね、他にもお野菜がいっぱい乗ってるのが嬉しいです。あのね、なんかこうバランス的にも、あと色合い的にもお野菜があると違いますよね。というわけで早速お肉いきたいと思います。もう見てこの油、やばい、美味しそう。めっちゃ油感が、もうこういうの大好き。本当にこの見た目の感じのまま、あの柔らかくてすごい甘みがあって、こうそんなに噛まなくてもとろける感じのお肉になってます。でそのまま食べても美味しいし、やっぱりご飯とお肉一緒でも最高です。そしてね、このお肉にもやっぱりこのちょっと甘口なタレがすごく絡んで、あのめっちゃ美味しいのでおすすめになってます。それではホタテ貝の焼き肝いただきたいと思います。ホタテの焼き肝は初めて食べたんですけど、あの生もいいけど焼き肝も美味しいですね、やっぱり。そしてこちらが菊菜と意外菊のおひたしとなっております。もうね、ほんとこの出汁美味しい。そして菊ってなんか結構地元であのおひたしでよく出てきてたので、なんか懐かしい感じがしました。お次が八幡巻きになります。もうね、この中のごぼうもすごいスッとあの口の中で柔らかくほぐれていくごぼうで、お肉との食感ともすごく合ってて美味しかったです。お次がエビ霞揚げになりますが、まあ、こちらはなんかねエビフライみたいな感じでした。お次がイカそうめんかと思ったらべったら漬けでした。これね、あのシソが入ってて千切りの、もうそれだけでなんか普通のベテランも好きだけど、爽やかさっていうかこのシソ感があの最高に美味しかったです。次が薩摩高純鶏焼きになってます。あの結構あっさり薄味なんですけれども、お肉の甘みがしっかりしていたので薄味でも美味しかったです。お次が焼き目手まり湯葉になります。もうこのクルクルした湯葉なんですけど、めっちゃあの出汁に浸ってて、食べるとあのジュワってあの高野豆腐みたいな感じで出汁が口の中に広がります。もうあのこんなに巻き巻きした湯葉は初めてなので、まあ、でもすごい美味しかったです。お次は銀杏になります。もうこれは銀杏そのままですが、コロンと4個入っていて可愛かったです。そしてお次がもう読めないんですけど、里芋になります。あのシンプルですけどしっかりと味が染みた里芋で、このままでも美味しいんですけど、上にあのしば漬けみたいな風味の、これなんだ、しそなのかな、これが乗ってるので、これがなんかまたさらにこう味の変化球になってて、あの良かったです。そしてこちらしめじの天ぷらになります。めっちゃシンプルなんだけど、しめじさえパレスホテルに来たらなんかこう華やかになっちゃうんだなと思いました。お次が松坂牛のみすじくず打ち焼きになります。もう間違いない味で、あっちにもこっちにもみすじがいて幸せです。お次が鮎の一夜干しになってます。こちらは多分フライしてるので、なんかあの思ったよりもこうカリサクっていう感じな、おつまみになりそうな感じの鮎でした。そして彩りを添えてくれてるししとうとなります。しつこくまたアイスカフェラテをおかわりしてます。それではお魚メダイ最強漬けに行きたいと思います。もうね、最強漬け私大好きなんで、もう言うことないんですが、味付けと焼き加減と油のりが最高で、これもうね、白いご飯が別にもう一個欲しい感じでした。もうまたこの皮もね美味しい、皮も美味しい本当。お次がすまし仕立てのお椀で、もうねめっちゃ松茸入ってて、本当これね、香りが、まず香りがすごく良くて、そしてこのすまし汁も本当ね、なんですかねこの優しい感じ。そしてこちらのつみれもなんかね、多分これが主役だと思うんですけど、なんか何の邪魔もしないつみれっていう感じな、すごいこう調和した、周りと調和したつみれになってました。
お次がちらし寿司になります。この日はね、お魚がサーモンとタイなんですけど、タイは一晩酢で締めた酢締めのタイになってます。そして酢飯のご飯はこの前のリッツカールトンの酢飯よりややこちらの方が味がしっかりめの酢飯になってました。お次が金箔カラスミになります。カラスミもそんなに得意じゃなくて、でもやっぱ出てきたからにはあまり残したくないんですよね。なんかこう命をいただいてると思うと、というわけで頑張っていただきました。なんかちょっと食べようと思ったら切れなくて、結局一口でいきました。次お飲み物がゲットザパワーで、も色も味も香りもほんとハイビスカス強めのしっかりした感じのハーブティーになってます。そしてお次柚子シャーベットになります。水菓子となってます。それからアイスカフェラテを追加オーダーしております。本当は最後のデザートは枝豆のブランマンジェだったんですが、あまり私得意じゃないって言ったら、フルーツが乗った杏仁豆腐はいかがですかって聞かれて、杏仁豆腐もそんな得意じゃないんでって言ったら、全然なくてもよかったんですけど、いやそういうわけにはいかないのでと言って、柚子シャーベットをご用意してくれました。シャーベットなんだけど、すごいこうキメが細かい感じの口どけが滑らかなシャーベットで、柚子っていうよりはね、なんかレモン味に近かった感じがしました。お飲み物12杯目、バイタルグレープフルーツ。こちらもほんとグレープフルーツ感が爽やかで癒やされます。そしてこちらウェルネス、ルイボスとレモングラスのハーブティーになってます。でもやっぱりハーブティーと混ざるとルイボス感のなんかちょっと癖がある感じは緩和されます。こちらは、デトックスティー、ほんとちょっと癖のあるごぼうとタンポポの、めっちゃこれデトックスされるなって感じのデトックスティー。そしてアイスカフェラテをまたおかわりしております。そしてこちらがローズヒップハイビスカスになってます。こちらの色から想像できるまんまのローズヒップ感とハイビスカス感が、こうすごく爽やかに広がるフルーティーなハーブティーになってます。そしてまたまたアイスカフェラテ、そしてソフトピーチティー。こちらはね、ほんのりピーチ。そしてベストバランス。ベストバランスはルイボスベースの8種類のハーブが入ってるんですが、これはね、ほんといろんなの入ってるなっていう感じがしました。それぞれのハーブが私入ってますって感じで主張してました。いかがでしたか？今日は本当にありえない6時間カフェフリーにスライダーバーガーがついて5000円のコース。それから粗相極みに、牛蜜汁を追加したこちらもありえない5段弁当。パレスホテル東京ラウンジバープリベのありえない尽くしでご紹介いたしました。だってもうね、このプラン今ないもん。もうまた出てたら絶対予約したいプランになってます。今日もご視聴いただきありがとうございます。こちらのチャンネルではホテルのお部屋、ご飯、お土産を紹介しています。ホテルが好きな方はチャンネル登録よろしくお願いします。